どうも皆さんこんにちは、こんばんは、エルザレトです。今回は弓のカバー力を上げるために必要な3つの管理となります。トラストを使っていると感じるのが、単体での完結力よりもサポートに回った時のカバー力が強いという点です。1角が刺されば強いけど、実際にはそこまで決めれるということはなく、味方のカバーをした方が効率がいい気もします。ここで今回はカバー力を上げるために必要なこと3つの管理方法としてまとめたいと思います。対面力ではなくカバーに必要な要素となっているので、弓使いではなくても後衛の武器でも活かせる話かと思います。動画を見てチャンネルを応援してくれる方はチャンネル登録と高評価をぜひお願いします。それでは早速解説していきたいと思います。今回のカバー力を上げるにあたって、そもそもカバーって何という人もいるかと思います。またカバーの定義も人によって違うと思いますので、最初に固めておきたいと思います。一般的に言われるゲームのカバーは、味方を倒した敵を倒すこととなります。人数差によって生まれる不利状況を返す能力になります。味方のカバーが早いというのは、倒した相手を抑えるのが早いということですね。特にスプラでは復帰できるとはいえ、人数の入れ替わりが激しいゲームです。カバーができるということは、優劣を抑えることができるキーマンになるということですね。長射程組の武器はこの管理が試合の優劣につながると思っています。ここを押し付けれると強いんですよね。それではカバーの定義が固まりましたので、本題に入っていきたいと思います。まずカバー力を上げる方法として重要なのは味方の管理です。敵の管理は自然とできてくると思いますが、味方の管理となると難しいかと思います。では味方の管理は何をするのか。これは武器の把握です。編成でだいたいチームの役割がわかるので組み立てやすいと思います。ですが編成事故の多いスプラではとても大事です。前衛武器が多ければデスの回数が増えるため、カバーする回数が増えます。逆に少なければ見る場所も減ります。先ほどカバーの定義を決めた通り、基本的には味方が倒された相手を倒すことが重要になります。前衛が一気に落ちるようであれば優先度を決める必要もありますし、的確に素早くこなす必要があります。そのためにも味方の武器を見て攻め方の特徴を把握するのは非常に大事です。また味方の武器によって前線にかなり上がる可能性もあるので、ポジションの把握も重要になります。そもそも倒された味方の周りに攻撃ができなかったら意味がないですからね。そのためにも味方の武器をしっかり把握して、カバーに回ることが多くなりそうな味方を見極めて距離感を考えておきましょう。では一つ目の管理についてはまとまりましたので、次に行きたいと思います。続いてはデスの管理です。カバーの優先度を決める上では大事な要素です。先ほどの味方の管理はあくまで味方をカバーするための情報の整理の部分になります。デスの管理は優先度の部分となります。ではなぜデスの管理が優先度になるのでしょうか。これは敵の位置関係を整理するために重要な情報だからです。味方がやられたということは、少なからず敵が1人はいますからね。では例え話で優先度を整理してみたいと思います。自分の手前と奥がやられたとします。どちらも弓の射程が届く範囲です。皆さんならどちらを処理しますか。となるともちろん手前になりますよね。相手の前線が押し上げてくるかもしれないので、処理を急ぎたいですよね。ではさらに具体的にデスの状況を把握した場合で考えてみたいと思います。手前は長射程にやられた、奥は短射程にやられたとなった場合、どちらをカバーする方がいいでしょうか。この場合は奥側のカバーになる可能性が高いと思います。理由はこちらの足元に一番近く危険な相手になるからですね。このように味方の位置関係を把握しつつ、デス状況をしっかり管理できれば優先度はつけられます。デス管理といっても、どこでデスしたかだけでなく、どのようにデスしたかが重要なわけです。通話しているとなんとなくカバーが早いのは、この状況が鮮明に言葉として聞けるからですね。これを自分の視野で把握できることがとても重要になるわけです。ですがあくまで味方を見ていないとできないことなので、広い視野と状況判断が大事になってきます。
それでは2つ目の管理がまとまりましたので次に行きたいと思います。最後の管理はマップ管理です。ここに来てと思われるかもしれないですが、とても大事な部分です。味方とデスした場所というのは正直画面にキルログが出るのでしっかり見ていれば把握できる部分です。ではなぜマップなのかというと、味方のやられた位置から敵がおおよそのいる場所を特定するためとなります。味方がデスした場所に適当に撃つようでは正直カバー自体の質は高くありません。やられたであろう武器が逃げやすい方向、インクの状況などを組み合わせておおよその居場所を特定する必要があります。マップ管理とは言いますが、要はマップ構造の理解です。どこから攻撃しやすいのか、次狙うならどのルートを通ってくるのかなど、マップの情報が重要になります。このあたりはなんとなく把握することも可能ですが、カバーを良くするのであればこういった予測は非常に大事になります。マップによって潜伏場所など多少理解しているとなんとなく場所が分かるようになりますからね。もちろんマップ自体を見て塗り状況などからも攻めてるタイミングを読めるようになります。ですが味方のデスから起こる行動なので予測するにも先に話した2つの管理の把握が大事になります。見ていない情報はどうやっても把握はできないですからね。またこのマップを管理することが重要なのは復帰後の動きを整えるためでもあります。画面は敵のキルログになりますので状況の把握はマップで行います。このマップを見るのが非常に大事なんですよね。キクラは復帰後が重要なのでちょっとした情報からしっかり把握する必要があるんです。復帰後に潜伏でやれることが多い場合はこのマップ管理や予測が甘いことが多いので気をつけてみてください。はい、ということで今回はここまでとなります。指のカバー力を上げるために必要な3つの管理はいかがでしたでしょうか。防衛武器を使っていると味方のデスは常に遭遇するものです。その後の処理の速さによって弓の連動が分かる部分でもあります。トラストは位置確に注目されがちですがカバー力の高さが魅力的かと思います。ぜひカバーについて振り返りしてもらえるといいかと思います。ということでご視聴ありがとうございました。チャンネルを応援してくれる方はチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。